きます。思い出した気がします。私とスクエアスの正体、全部私のせいなんです。マール、落ち着こう。ゆっくりでいい。一から教えてくれ。はい。私はずっと世界を見守っていた。いわゆる時空の意志と呼ばれるもの。それがある日人格を持った結果の存在です。私は？そう、私はもともと一人だった。でも日々楽しそうに勝負をする皆さんを見ているうちに、話し相手が欲しくなりました。そうして私は自分の力の一部を使ってスクエアスを作り出しました。ちょっ、それってつまり、はい、スクエアスは私が作った弟のようなものなのです。スクエアスがいてくれるようになってから私は嬉しかった。私は世界の楽しさを象徴するから、スクエアスには世界の正しさを見守っていてほしいと、そう頼みました。スクエアスは喜んでずっと一緒にいてくれました。仲良しだったんだね。でもそれからしばらくして事件が起こりました。別々だった二つの世界がある時混ざったんです。ぷよぷよとテトリス、驚きました。世界が混ざることは基本的にありえないことです。私たちも皆さんにはもちろん誰にも気づかれないように二つの世界が正しく分かたれるよう裏で動いていました。そうだったんだ。結局世界はきちんと元通りに分かれて、皆さんの記憶からこの事件のことは消えました。え？でも皆さんはまた会いたいってそう願ったんです。自覚がないまま心の奥底で、記憶はないはずなのに絆が残っていた。心当たりが。正直ありすぎるな。私はそれを見て言いました。素敵ですねって。そうしたらスクエアスは、マール、どうした？頭が痛い。まだ思い出せていないところがあるみたいです。どうしよう。勝負してください。思い出しますから。いいの？はい、ここは私の頑張りどころだと思うので。そういうことなら行くよ。マール、頑張って。
できたよ。
うございました。全部思い出しました。二つの世界が混ざった結果起こったことを。私が楽しそう、皆さんに会いたいなんて言ったから、スクエアスは混乱して怒って、とても怒って、私の隙をついて力と記憶を奪っていったんです。なんでそんなに怒られたんですか？多分スクエアスの中でそれは正しいことではなかったから。私がいけないんです。スクエアスに世界の正しさを見てってお願いしたのに、私が破ってしまった。だから本当にそうなのかな。え？うん、まずはまとめてみましょう。俺が相手だ。これまでのまとめ。あらゆる世界を見守っていた存在が意志を持った。それがマール。マールは一人でいるのがつまらなくなって、相棒としてスクエアスを作り出したのかな。マールは楽しい、スクエアスは正しい、それぞれを司って二人で仲良く世界を見ていたけれど、ある時混じることのない二つの世界が混じってしまった。マールはそれが楽しそうだと思って、スクエアスはそれが正しくないから許せなかった。スクエアスはだからマールに反逆して、正しくないものを消してしまおうとしている。オッケー？はい、その通りです。思い出したみたいだね。X、 何もかも知っていたのか？とんでもない。ただマールに何かを感じていた、それだけだよ。しかし想像以上の事件だったみたいだね。まさか君が時空の意志とは。恐縮です。ねえねえ、そんなにすごいならさ、スクエアスをどうにかできたりしないの？申し訳ありません。私の力は集めた分も含め大部分スクエアスに取られてしまいました。そっか。気にしないで、僕たちでなんとかするから。グッグッグッ、ピッピピ。誰をなんとかするだと？はっ！わーわー、リンゴちゃん、お待たせ。エコロ。ふん、言った通り捕まえてきたぞ。捕まえた、だと？違うな。直々に来てやったんだ。そろそろ何もかも正しい方へ終わらせる準備ができたからな。スクエアス、私に怒っているなら謝ります。皆さんに乱暴をするのはやめてください。
思い出したのか、マール。皆さんのおかげです。しかしまだ何も分かっていないようだな、マール。え、来ますよ。構えろ、みんな。サイテトラゴン、テトラゴン、サイ今です。テトラゴン、協力する。力になりません。導いてやる。サイテトラゴン、力になりません。サイテトラゴン、テトラゴン、サイヤー。少しはやるな。挑戦ならいつでも受けるよ。なんとかなったな。よし、このまま。ふん、甘い。うん、勝ったと思って油断したな。お前たち、まとめて消してやる。もう二度とこの世界に戻ってこられないように。まさか。スクエアス、ダメです。それだけは。Si cette vidéo t'a plu, n'hésite pas à laisser un pouce bleu ou un pouce rouge avec la raison dans les commentaires. N'hésite pas à t'abonner à la chaîne et activer toutes les notifications pour recevoir le point sur nos sorties vidéo. N'hésite pas à aller voir dans la description nos liens vers nos différents réseaux sociaux, donc Facebook, Twitter et Snapchat, ainsi que notre site web. Et je vous dis à la prochaine pour une nouvelle vidéo.